はい、いよいよね、論文の制作に入るわけですけれども、調査についてね、文献調査を中心に、復習しておきたいなというふうに思います。こんな感じで分けて、文献、雑誌記事、本、新聞記事、コピース、意味、フィールドワークね、聞き取り調査について、ちょっと復習していきたい。参考文献はこの2つです。実践自分で調べる技術を最近出た本で、とってもいい本ですから、皆さんも買われてはどうでしょうか。安いですよ。試合もしない。調査の種類はね、統計、アンケート調査、測定、測ったりする調査、ね、数字を集まります。文献資料調査、聞き取り調査、インタビューですね、観察する、数字以外を集める、この2つに分かれます。皆さんのね、卒業研究テーマを見ると、文献調査、文献資料ですね、聞き取り、あと統計、この3つを中心にやっていかれたらいいかなというふうに思います。統計には政府統計いっぱいありますよ。自分のテーマを Google に入れればね、政府の統計がいっぱい出ますから、それも研究しようになります。業界統計、業界がね、あるんですよ。日本自動車工業会とか、ロボット工業会とか、そういったのを探して、そこにのホームページからね、いろんな資料が手に入れることができます。個別企業のデータも大事で、決算、を報告する有価証券報告書、特にね、ニュースリリースがとてもいいと思います。ニュースリリースはね、新聞雑誌に見つけたテーマ、新聞雑誌の検索はこれから説明しますけど、その企業が見つかったら、その企業のホームページにアクセスして、今すごく検索機能がいいのでね、そこで検索してみると、その企業が開発した技術とかね、プロジェクトなんか出てきます。で、最初からテーマの企業が決まってればね、その企業のホームページにアクセスして検索して、いろんな資料を集めていると思います。ですけど、雑誌、記事、論文、国会図書館リソーチを使ってみましょう。簡単なんでね、これ家でできますから。無料です。これがホームページのトップページです。まず、記事、論文ということをクリックしてください。EV で、検索すると、21,832件出てきます。それホンダ、ホンダの EV を調べようと思って95件出てきますから、それをリストアップします。メモしてもいいし、あれか、スクリーンショットでもいいかな。それで、それで調べるとね、大学によってはその論文をそのまま、ネット上で PDF で公開してるのがあるから、それはそれでね、コピーしちゃう。で、雑誌はね、音楽の図書館とか、図書館でコピーする。一部でいいんですよ。自分が気に入ったところだけね。ピッと来たところだけね。で、記事はね、音楽図書館の読売と日経のデータベースで、も利用してコピーすることも可能です。国会図書館からね、取り可能です。まず、国会図書館オンラインにアクセスして、ログインをクリックして、新規利用者登録をクリックして、インターネット限定利用者登録ページが出てくるから、メールアドレスとか住所、氏名、パスワードを登録する。メールが届きますからね。で、ID が送られてくるんで、この ID とパスワードを使って、記事論文のコピーを手に入れることができます。もちろん有料ですね。コピーと一緒に請求書が来ますから、払えばいいです。そんなに、本学の図書館とかより高いですね。1枚23円だと。事務手数料。1週間程度で届きますからね。今後、国会図書館サーチで探しましょうか。簡単なんでね。本のところでクリックして、それはリストアップします。えースクリーンショットでもいいし、手書きでもいいし、写メ撮ってもいいしね。で、本学図書館で収蔵しているか、あと私立図書館、高専。これはね、本学の図書館に行けば、どこにあるか分かりますから、しかも取り寄せてくれます。自分で行く必要はありません。ね。ちょっと字が間違ってですね。本学図書館、あるいは私立図書館のコピー。取り寄せてくれるからね、本学図書館
そこでコピーすればいいです。料金はすごく安いです。新聞記事ですね。新聞記事は、本学は読売と日経の記事検索ができるんだけど、僕はちょっと日経テレコムっていうのを使ってるんでね。仕組みは同じなので、ちょっとこれでちょっと説明しますね。まず、キーワードと期間。期間っていうのはね、その記事のどのぐらいの間に出たか、1ヶ月間なのか、3ヶ月間なのか、6ヶ月間なのか、1年なのか、全期間、全部ですね、設定します。EV で設定します。そうすると、110回出てきますから、見出しっていうボタンをですね、見出しが出てきます。で、必要な記事をチェックします。この四角いね、チェックボックスにチェックして出す。全文を読まない。まずね、注意しておきます。何度言ってます。ひたすらコピーする。ひたすらは人間にはリサーチ能力があるからです。パラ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 っと見てね、必要なところを探す。ね、時間かけてたどり着けるでしょ。点読ってパラパラっと読む。必要なところを見つける。これ左の写真見てください。お経を読んでますね。膨大なお経ですけども、パラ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 って必要なところを読んでいくということです。人間にはリサーチ読。読むべきところで読まなくていい部分をすぐ見分けることができるんですよ。自分がテーマを持ってますからね、皆さんはね。でそれで、序論と結論だけ読むのが一番いいかな。それにこだわらず真ん中でも必要だと思ったらそこだけ。ね。本は1ページから最後まで読まなきゃいけないっていうストレスから解放されます。ね。真面目な人は全部読もうとするんだけど、そんなことしてたら大変ですよ。で論文なんか書けない。ね、これは別にね、なんかずるしてんじゃないのって、壁はそういうことを教えてるの。そんなことはないです。研究者はみんなそれやってるんですからね。そうしなかったら、論文なんか一生かかっても書けませんよ。でね、文献はね、一冊、雑誌の一冊と全部はコピーしません。ただね、奥付け、本の後ろにあるでしょ。本の奥付け、後ろに。要するに、筆者名とか発行年とか出版社ね。雑誌はね、コピーすると一番下にね、その号数が書いてあるから、何年何月とか、コピーするとそれおしまいなんだけど、本はね、とにかく奥付けを必ずコピーしてください。奥付けって最後のページにありますからね。筆者発行年出版社がありますから。なぜかっていうと、これ、論文の際に参考文献に必要なんです、これね。コピーがパッと反応して使えると思ったのはね、その本や雑誌の章とか説項、一部でいいですよ。ね。全部しない。じっくり読むのは論文を書き始める、ね。集めたコピーを整理して、章とか説とか項に分けていきますね。大雑把に。その時の大雑把に読む。大雑把ですよ。で、じっくり読むのは説とか項を書くということですね。何々章の説とか項を書くと。フィールドワークについても簡単に説明しておきます。これはフィールドワークする方がね、面談するときに詳しく、推薦状書いた方がいいと思うしね、その施設に行くとね、僕は連絡先にした方がいいと思うし、まず誰にやるかを決める、ね、質問を準備する、当たり前ですね。で、1回の聞き取りはね、だらだらやったら相手も迷惑だし、普通の人だと1時間ぐらいをめど。相手が乗ってくればちょっと伸ばしてもいいけどね。そしてメモと録音を必ず取る。で、メモをね、自分の項目ごとに整理していく、ね、ということです。以上は簡単ですけれども、調査